Regardez-moi. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Mina san konnichiwa, o genki desu ka? Kyou wa hitasuburi ni fransu go no kaiwa no renshu o shite mitai to omoimasu. Kyou no situation wa restoran matawa brasserie de no chumon no shikata desu. Chinami ni kyou benkyou suru kaiwa wa desu ne, kochira no hon kara torasete itadai te masu. Kono hon wa desu ne, naka ni tottemo jitsuyoudekina kaiwa ga takusan notte ite, watashi wa totemo ii to omotte masu. Aujourd'hui, on va apprendre comment passer une commande au restaurant ou à la brasserie. Alors, vous êtes prêts? On y va! ではですね、まずナチュラルなスピードの会話を聞いてみましょう。Monsieur, vous avez choisi ? Oui, je vais prendre un menu à 12 euros avec une soupe à l'oignon en entrée et une entrecôte au roquefort. Votre entrecôte, vous la voulez comment ? Un point, s'il vous plaît. Et comme boisson ? Un demi, s'il vous plaît, et une carafe d'eau. Ça a été ? Oui, très bien. Vous prenez un dessert, une tarte, une glace ? Qu'est-ce que vous avez comme glace ? Vanille, fraise, café, chocolat, praliné. Alors, vanille, chocolat, s'il vous plaît. Un café ? Oui, un café, et l'addition. Café, l'addition pour la 5. ではですね、次にちょっとゆっくりめのスピードで会話の全体を聞いてみてください。Monsieur, vous avez choisi? Oui, je vais prendre un menu à 12 euros, avec une soupe à l'oignon en entrée et une entrecôte au roquefort. Votre entrecôte, vous la voulez comment? À point, s'il vous plaît. Et comme boisson? Un demi, s'il vous plaît.Et une carafe d'eau. Ça a été? Oui, très bien. Vous prenez un dessert, une tarte, une glace? Qu'est-ce que vous avez comme glace? Vanille, fraise, café, chocolat, praliné. Alors, vanille, chocolat, s'il vous plaît. Un café? Oui.Un café et l'addition. では一つずつ会話を見ていきたいと思います。まず、le serveur、ウェイターの方がこう聞きます。Monsieur, vous avez choisi? はい、この choisi というのは choisir、選ぶという動詞の過去分詞ですね。ここが avoir choisi というふうに複合過去の形になっています。ですので、Monsieur, 選びましたか?ご注文はお決めになりましたかっていう感じですね。こういう聞き方をされる場合もありますし、Monsieur, vous avez fait votre choix? このように、choix、選択、チョイスですね。こういう単語を使って、あなたの選択をしましたか?ご注文をお決めになりましたか?とこのように聞かれる場合もあります。そうすると、お客さんがこのように答えます。Oui, je vais prendre un menu à 12 euros avec une soupe à l'oignon en entrée et une entrecôte au roquefort. はい。まずここでのポイントは、je vais prendre. これになりますね。この prendre というのは取るという動詞なんですけれども、このようにオーダーをするときとか何かお買い物をするときによくこの prendre という動詞を使います。で、ここでは、ve、これはあれ。という動詞が活用した形ですね。このあれプラス動詞の不定詞。これで近接未来。少し先の未来のことを言うときとか、まあ、自分でね、何々をしようという意思があるときに、このような近接未来の形を使って言うことができます。このように、je vais prendre 何々。後ろに注文するもの、買うもの。を持ってきますけれども、こういう形でも言えますし、私たちが最初によく習う、Je voudrais 何々という形を使うこともできます。Oui, je voudrais un menu à 12 euros. このようにも言うことができます。まあ、ただこのね、voudrais っていうのはなかなか V の発音と R の発音があって、私たちには言いにくい場合がありますよね。なのでこれちょっと、je voudrais って言いにくいなという方は、ぜひこの je vais prendre っていうね、形を、使ってみてください。で、この後ろにはオーダーするもの、ね、または買うものを持ってきますけれども、例えばこの場合は、un menu à 12 euros、12ユーロのメニュー。他にも、例えば、un plat du jour、今日の日替わりランチですかね。このようなものを持ってくることもできます。
で、この後ろに、avec がついてます。この avec 何かというと、まあ、英語のね、with に当たるので、なんとなく12ユーロのメニュープラス別なものを注文するような気がするんですけど、ここの avec はそういう意味ではなくって、例えばこの12ユーロのメニューの中に、前菜はこれかこれかこれ。で、メインはこれかこれかこれっていうふうに大体選べるようになってるんですね。で、その中の何を選ぶかっていうときに、この、avec という前置詞を使って言います。ですので、例えば、このメニューアドゥゾーがこういうふうになってたとします。エントリー、前菜にスープアロニオン、オニオンスープ、またはサラダドゥソモンフュメ、スモークサーモンのサラダ。ね、これどちらか選べるようになってたりとします。この場合にこの avec を使って avec une soupe à l'oignon en entrée。en entrée これは、前菜にはというね、ここは en という前置詞を使います。で、前菜にはオニオンスープを。そしてその次のメインは une entrecôte au Roquefort を選びます。こういうふうな意味になります。この une entrecôte というのは、牛のリブロース、まあ、ステーキですね。それに、roquefort、ロクフォールチーズのソースがかかったステーキということになります。このようにね、メニューの中の選択を言う場合に、avec を使ってください。で、もう一つポイントなんですけど、この je vais prendre または je voudrais って言った後に、自分のね、選ぶ、メニューとか、まあ、買い物の場合はね、その買うものを持ってくるんですけど、これ必ず冠詞をつけるようにしてください。で、皆さん大体ね、数字が2つとか3つとか、それ以上になってくると、ちゃんとここにね、de とか trois とか数字を入れるんですけれども、この1つの場合ね、un もしくは une という、ね、不定冠詞をつけ忘れることが多いんですね。で、必ず一つの場合にも、この名詞の前に不定冠詞をつけてください。これね、なんか名詞の前に冠詞がついてなかったら、フランス人にとってちょっと気持ち悪いので、必ずこの je voudrais とか je vais prendre の後には、冠詞をつけるようにしてください。で、そこで問題となってくるのが、果たして後ろに来る名詞が女性名詞なのか、男性名詞なのか、わからないことはありますよね。まあ、一つの見分け方としては、まず、で終わる名詞の場合は女性名詞である確率が結構高いです。なので、例えば、une salade niçoise、ニース風サラダ。このようにサラダがうで終わっているので、これは女性名詞ですね。または、une omelette、このようにててうで終わっている場合も、女性名詞であることが多いです。他にも、une assiette de crudité。これ、クルディテというのは生野菜なので、これは生野菜の、まあ、プレート、つまり生野菜サラダっていう意味ですね。で、ここも例えば、une soupe、ここも、うで終わってるので、女性名詞になってます。それから、une entrecôte、ここも、うで終わってて、女性名詞になってます。なので、まあ、男性名詞か女性名詞かどっちかわからなかったら、これ、まあ、50%、50% の賭けみたいなものですけれども、で終わってたら女性名詞である確率が高いので、まあ、un をつけてみてください。ね、それ以外だったら、まあ、un をつけてみてください。これも正直ね、男性名詞か女性名詞か間違っても構いません。例えば、un salade niçoise s'il vous plaît とか言ってしまっても、そしたらウェイターの方がね、今度、un salade niçoise っていうふうにね、言い直してくれるので、そこで、あ、そうか、サラダは un なんだ、女性名詞なんだっていうことをね、そこで学べばいいわけですので、とりあえず分からなかったらどっちかをつけて言ってください。言わない方がちょっと伝わりにくいですので、間違ってもいいので冠詞をつけるようにしてください。で、このように12ユーロのメニューを頼みました。そうすると、またウェイターの方がこう聞きます。Votre entrecôte, vous la voulez comment? はい。これは直訳すると、あなたのステーキ。あなたは、それをどのように欲しいですか?で、このラ、これは、une entrecôte、ね、この牛のリブロースステーキのことを指しています。つまり、どのようにそれが欲しいですか?ということで、焼き加減を聞いてるんですね。このようにステーキを頼んだら必ずその後に焼き加減を聞かれるので答える準備をしておいてくださいね。で、こういうふうに、vous la voulez comment って聞かれる場合もありますし、la cuisson
焼き加減は?とこういうふうに聞かれる場合もあります。そうすると、お客さんが焼き加減を答えます。À point, s'il vous plaît。で、このフランス語での焼き加減なんですけれども、これはですね、例えば、レアはブルというふうに言います。これほとんど焼いてない赤いお肉なんですけども、なぜかブルというふうに言います。で、ミディアムレアのことをセニャンと言いますね。で、ミディアムのことをアポアン、ね。この人はアポアンシルブプレというふうに頼んでますね。これはミディアムでお願いしますということです。で、ミディアムよりちょっと、もう少し焼いた感じ、ミディアムウェルの場合はキュイ。で、もっとね、しっかり焼いてある方がいい方は、ウェルダンはビアンキュイというふうに言います。まあ大体フランス人はね、このセニアンかアプアンで注文する場合が多いです。で、次にウェイターの方がこう聞きます。コンボエッソン、このフレーズなんですけども、全部言うと、ケスクヴヴレコンボエッソンというふうになりますね。で、このコム、すごくよく使うんですけれども、ここでは、何々としてという意味で使っています。他によく使う、コムとして、何々のようにという意味で使いますよね。例えば、elle est blanche comme neige というと、彼女は雪のように白い。ね、こういう場合にも、コムって使いますけれども、ここでのコムは、何々としてという意味で使っています。つまり、飲み物、ボアッソンとしては何が欲しいですかというふうに聞いてるんですね。例えば他にも、Qu'est-ce que vous prenez comme dessert? これはデザートとしては何にしますかっていう意味ですね。または、Qu'est-ce que vous prenez comme apéritif? これは、apéritif、食前酒としては何になさいますか?このように、ね、コム、何々としてというふうに使うことができます。あと、まあ、レストランだけではなくても、飛行場とかでも、Qu'est-ce que vous avez comme bagage à main? というと、手荷物としては、何をお持ちですかというふうにね、例えばチェックインの時に聞かれる時もあります。でですね、このコムの後なんですけれども、これは大抵、監視。つけません、ね。通常は無冠詞で OK です。さっき散々ね、名詞の前には冠詞をつけましょうって言いましたけども、このコムの後は、無冠詞で OK です。で、そうしますと、お客さんが、アンドミ、シルブプレ、ヌキャラフド。このように答えます。このアンドミ、これ何かというと、アンドミルビエール。これビールのことなんですね。で、このアンドミ、どれぐらいの量かというと、ね、ドゥミだから1リットルの半分かなと思うんですけれども、実はこれもっと少なくって、0.25 リットルぐらいのビールになります。このように、ビールが欲しい方は、アンドゥミと頼んでもいいですし、または、ウンビエールというふうに言っても構いません。他にも飲み物としては、例えば、アンジュドランジュ、オレンジジュース。アンヴェルドゥヴァンロージュ、または、ヴァンブラン。グラスワイン。アンヴェルドゥというのは、グラス一杯という意味なので、こういうふうに言うとグラスワインを頼むことができます。または、ウンドゥミボルドーといえば、ボルドーのドゥミ、ハーフボトルですね。またはお水が欲しい場合には、ウンヌブテイデビアン。こうすれば、エビアンのボトル一本。というふうになりますね。で、こういう高いお水がいらない、水道の水でいいわっていう方は、ここにもありますように、une carafe d'eau というふうに言います。この une carafe というのが、このね、カラフですね。こういう、水差しのことを言います。このようにすればね、ただのお水を頼むことができます。で、この場合も必ず、ここにね、冠詞をつけるようにしてください。そして、plus tard。しばらくしてお客さんが食べ終わった頃に、また、ウェイターの方がこういうふうに聞きに来ます。さえて、はい、これよく言われますね。この、えてというのは、えたの過去分詞ですね。で、これどういう意味になるかと言いますと、どうでしたか、ね、美味しかったですかというような感じですね。で、これ、レストランのお食事の後以外にもよく使います。例えば、夕方にね、子供とかが学校に帰ってきたりとか、まあ、旦那さんとか奥さんが、仕事から帰ってきた時に、こういうふうに聞きます。さえてたじょうね。
はい。これどういう意味かというと、今日一日、どうだった？さえてたじょね？よかった？ね、こういう意味になります。または、例えば、さえてとんにくざまん？ね、試験はどうだった？できた？こういうふうに聞くときにも、このさえてというのを使うことができます。ね、便利な表現なので、ぜひ使ってみてください。で、それに対して、お客さんは何か答えます。ね、oui, très bien。まあ、または、oui, c'était très bon。うん、とっても美味しかったです。このように、まあ、ポジティブにね、返してあげてください。そうすると今度、デザートについて、ウェイターの方が聞いてきます。Vous prenez un dessert? デザートを注文しますか？ Une tarte? Une glace? タルトにしますか？アイスクリームにしますか？こういうふうに聞かれるので、答えます。Qu'est-ce que vous avez comme glace?はい。またここでも先ほどのコムが出てきましたね。アイスクリームは、アイスクリームとしては何がありますかですね。この avoir を使って、何がありますかというふうに聞くことができます。で、それに対して、vanille, fraise, café, chocolat, praliné、このように選べるフレーバーを言ってくれます。ね、バニラ、イチゴ、コーヒー、チョコレート。で、プラリネ。このプラリネっていうのは、パリンヌというのが砕いたアーモンドにね、ちょっとお砂糖をかけたような、お菓子があるんですけれども、それが入ったアイスクリームですね。ね、こんな感じのアイスクリームがパリネになります。で、それでお客さんがフレーバーを選びます。Alors, vanille chocolat, s'il vous plaît。で、この人はバニラとチョコレートのアイスクリームを選びました。で、ちなみになんですけども、このアイスクリームの一玉のことを、une boule というふうに言います。この boule というのは玉という意味ですね。で、アイスクリームの1フレーバーのことを、une boule というふうに言います。で、こういうレストランとかブラスリーに行ってアイスクリームを頼むと、だいたい、une boule, deux boule, trois boule とか、いくつかフレーバーを選べるんですね。例えば、3つ違う味のアイスクリームが欲しい場合には、je vais prendre une glace avec trois boules、ね。このように、3つの玉のアイスクリームをお願いします。こういうふうに言うことができます。で、それから、そのね、3つのフレーバーを言います。例えば、vanille, chocolat et fraise, s'il vous plaît。そうすると、例えば、こういうふうな感じの3つのフレーバーが入ったアイスクリームを持ってきてくれます。ね、アイスクリームは、une boule, deux boule, trois boule というふうに頼むので、覚えておいてください。で、最後に、un café、ね、コーヒーはと聞かれます。で、いる場合には、oui, un café と答えます。ね、これ、まあ、コーヒーにもいろんな種類があるので、もっと詳しく言う場合には、un café crème、ね、カフェクレーム、または un café au lait、un espresso、ね、エスプレッソコーヒー、un déca、これは、カフェイン入ってないコーヒーです。正式にはデカフェイネって言いますけれども、大体皆さん短く un déca というふうに言います。このようにね、いろんな種類のコーヒーがあるので、注文してください。で、l'addition。これは、お会計お願いしますということですね。で、結構ね、急いでる場合とか、コーヒー持ってきてもらって飲んだ後に、ラディションシルブプレというふうに頼むと、またそのお会計持ってきてくれるまで時間かかりますので、コーヒーと一緒にラディションを頼んでしまうっていうのは結構、急いでる時にはいいと思います。はい。じゃあ最後にですね、もう一回、ナチュラルなスピードの会話を聞いてみましょう。Monsieur, vous avez choisi? Oui, je vais prendre un menu à 12 euros avec une soupe à l'oignon en entrée et une entrecôte au roquefort. Votre entrecôte, vous la voulez comment? Un point, s'il vous plaît. Et comme boisson? Un demi, s'il vous plaît, et une carafe d'eau. Ça a été? Oui, très bien. Vous prenez un dessert, une tarte, une glace? Qu'est-ce que vous avez comme glace? Vanille, fraise, café, chocolat, praliné. Alors, vanille, chocolat, s'il vous plaît. Un café? Oui, un café. Et l'addition? はい、このように大体レストランとかね、ブラスリーでの会話っていうのはもうパターンがこれで決まってますので、ぜひ皆さん覚えて、スラスラと注文できるようにしてみてください。Merci d'avoir regardé ma vidéo. À très bientôt, à la prochaine leçon. Bonjour, c'est Izumi. Merci d'avoir regardé ma vidéo. 皆さんこんにちは。フランス語講師のロスティ・イズミです。
トレビアンフランス語アカデミーでは、本気でフランス語の基礎を身につけたいという方のために、オンラインのフランス語マンツーマンコーチングをご提供しています。これからフランス語圏に留学をしたい、または仕事でフランス語が必要だという方のために、6ヶ月間で効率よく、オンラインでフランス語の基礎をお教えしています。ご興味のある方は、ぜひこの動画の下にあるリンクをクリックして、メルマガにご登録ください。またはですね、トレビアンフランス語アカデミーで検索をして、こちらからメルマガの登録をしてください。フランス語の勉強に役立つ情報を、毎日月曜日から金曜日までお届けしています。ご登録してくださった方には、ただいま、0から30分間でフランス語が読めるようになるレッスン動画、そしてフランス語の、初級レッスン、ルソン1からルソン6、1から6までを、無料でプレゼントしています。ですのでフランス語が勉強したいんだけれどもなかなか一人じゃできないという方ですとか、フランス語学校に通う時間がない、またフランス語学校が近くにないという方ぜひ、一度メルマガを読んでみてください。それでは Merci beaucoup et à très bientôt。